ちは、小林ミラです。この度はアイーダのオマージュ画とはガートルード・スタインの部で受賞させていただきましてありがとうございます。こんな感じです。こんな感じで上がりました。バラの花もおにぎりもいろいろあり、歴史もあり、どこか似ていると思いました。Loads is a loads is a loads is a loads. Rice ball is a rice ball is a rice ball is a rice ball.